よし、ちゃんと小羽に謝れるようにしないと。おう。あれ、アキト、今日来るの早いじゃん。授業が早く終わったんだよ。そっか。あのさ、昨日はありがとう。ありがとうってなんだよ急に。昨日アキトから言われなかったら、私多分ずっと小羽のこと守らないとって思ってた気がするんだ。だからアキトにお礼を言わないとって思って。別にお前に礼を言われることじゃねえよ。何その言い方、そこは素直に受け取ってよ。正直さ、怖いんだよね。小羽のことを今までずっと守らないとって思ってたなんて伝えるの。でもこれからも小羽と一緒にいたいなら、たとえ怒られてもちゃんと謝ろうって決めたの。そうじゃないと私には小羽とステージに立つ資格がないから。お前、私この4人でラッドウィーケンドを超えたいからさ。だから今日はちゃんと小羽に謝るって決めたんだ。二人とも先に来てたんだな。もしかして遅刻しちゃった？いや、俺たちもさっき来て。小羽、ん？小羽、昨日は本当にごめん。何があっても小羽をリードするなんて言って。私小羽のこと守らなきゃって思ってたんだ。でもアキトに守ろうって思うのは相棒じゃないって言われて気づいたの。私ずっとラッドウィーケンドを超えるために一人で歌ってた。ずっと相棒を探してたけど、この人とならって思えなくて。でもそんな時に小羽と出会えたんだ。小羽の歌が最高だったから。だから一緒に歌って夢を叶えたいって思って。今もその気持ちは本当だよ。だけど小羽は自信なさそうな時、私を頼って相談してくれて。私ね、それがすごく嬉しかったんだ。自分が嬉しいから小羽のこと守ろうとした。それで昨日あんなことになって。私相棒として失格だよ。相棒は信じて背中を預けられる存在なのに。あんちゃん。でも私これからも小羽と一緒にいたい。一緒にステージで歌える本当の相棒になりたいの。誰より一番小羽に信じてもらえるようになる。小羽のことを信じて歌うから。だからこんな私だけど、これからも小羽の相棒でいさせてくれないかな。ありがとう、あんちゃん。ただ昨日私があんちゃんたちについていけなかったのは本当のことだよ。だからいつまでもあんちゃんに頼りきりじゃダメだって思ったけど、どうしたらいいかわからなくて。でもね、みんなが先に進むなら私が追いつけばいいんだって、いろんな人のおかげで気づけて。ううん、追いつくだけじゃない、私もあんちゃんたちと並んで歌いたいって。私も一緒にこの4人で夢を叶えるために歌いたいって思ったの。小羽、昨日みたいにあんちゃんたちと一緒に私も会場を盛り上げられたら、きっと最高の歌とパフォーマンスになるはずだもんね。まだあんちゃんを待たせちゃうし迷惑かけちゃうと思うけど、でも私いろいろ頑張るから、これからもあんちゃんの相棒として一緒に歌わせてもらえたら嬉しいな。うん、うん、ありがとう小羽。え、あんちゃん
なんで急に抱きついて。だって私嬉しくて。だから言ったろ、すぐわかるって。ああ、アキトの言う通りだったな。つうかトーヤ、お前小羽に何か言ったんじゃねえのか。チームメイトとして少しアドバイスをしただけだ。ねえ、次のイベントはどれに出ようか。いくつかフライヤー持ってきたんだけど。あら、ずいぶんたくさんあるのね。そうなんです、どれも良さそうだから迷うなーって。これなんてどうかな。来月宮益坂で野外ライブをやるみたい。野外ライブか。毎年観客も多いしレベルも高いんだよな。ああ、たまには外で歌うのもいいかもしれない。じゃあ決まりね。後で参加申し込みしようっと。そしたら早速野外ライブに向けて練習も始めようか。うん。ねえみんな、もしよかったら、リンとレンも練習に混ぜてあげてくれないかしら。ずっと、みんなと歌いたいって言ってたのよ。もちろんです。ありがとう。もうすぐミクと一緒に来ると思うわ。そうだ。ねえ、小羽。次のイベントで、もし私が失敗しそうになったら、その時は、小羽が私をフォローしてくれないかな。あんちゃん。私に任せてね。さすが相棒、頼りにしてるね。いいチームになってるみたい。この子たちならきっと夢を叶えられそうね。